さて、ルフランの血が目標やっていこうかよ。どこまでやったっけな。あ、あれできる。あ、なに、そんなものがあんのかよ。これ一回しかダメだったんだな。デモンリープ。あ、そうそうそう。あれ、あ、八、うわ、300足りん。じゃあ行くか。ここにもスイッチがあったな。あー、銀のサジ使うか。消えてた、まあいいや。てか15個もあんのかよ。ならば、ならばよし。使わない手はない。あー、ちょっと待って。反転は。見えんかった。こいつら消えねえやつか。迎撃態勢完了。私のポジション。はっ。やり。そこ。やり。かわす。いやよって。無駄。耐えた。
待てよ、せっかく消したのかといって他に行き道もないのか。開かない。ツーダー重力反転じゃないといけないのかな。開かない。あれ、戻ってきちまった。ここか。あら、その足音、その力の使いすぎみたいだ。バーバのや、そ、ごめんな。そんなことはいい、できないさ。信頼、ウサラ、そうだ、私行き先が決まったんだぜ。私はこの体のせいで、もともとどんなにがそこをあの金で買われたとはいえ、私はまるで、お前は、お前の顔が見たいよ。その目は無理だろ。なあ、お、あら、あ、待って、また今サジのコール消えてる。これ戻ってきちまう。マジでちっちゃ。あれ、マイタがどっか入れんのか。あれ、
もういけた。またお仕置きが必要だね。ババヤーがそこの焼きごてで自分の目を焼け、そうしたら死ぬ。おう、そこか。落ち着いたわ。その必要、昨夜イサラ領主ベルニア、それとも寝ぼけ、ああ次に逆らったらイサラを殺す。ベルニア、わかっへへへ、生きとったね。左、いや、左でいいのか、これ。え？どうしたらいいのかよくわかんないぞ。
多分左下のとこだろうな。ここ開かないと。でも開いた。戻ってきたか。黄金のじゃねえや。あー、ちょっと待って、まずちょっとここを置いて、複雑になってきたな。あいつからか、はい、イスラだっけ、イサラ。
ニア、元気かい？そうそう、私はあの、これで何通目になるかな。あいつ、あそこの枯れ願わくば、お前ここか。これは はい。ようやく。一応探索しておきますか。悪いな、助かった。ここまで来るの面倒くせえからな。このまた宝箱を取りに来なきゃいけないのがめんどくせえなこれ。この後ろ側っつうか、後から行ける小部屋があるといいけど。マジかよ、ここに来てゲットしてしまいましたか。下もあれそうか。まあどのうちこのルートで戻らなきゃいけないっぽいから、もう一個作っちゃおうべ。これ少し戻った方がいいまであるな。
切れた。ここはほぼ行ったね。ここは大丈夫。あれなんか結構あるかなと思ったけど、2階なら最初から行った方が早いか。じゃあ戻って大丈夫かな。探し物がある。好きにしろ。そもそもそれだけ探してみつ。あ？ルカさんならそ。なんということや。子供がば。まだ意識が戻り。見ていた人の話によれば。ネルド、おい、馬車小屋に。なんだと。知るか。調査が終わりました。ご苦労だった。ルカ様にですか。いいんだ。液体、お前も私は冷たいやつだ。私が魔力を供給すればルカは回復する。バーバに奪われた一本は迷宮ではなく国数。より美しい。さあ、あなたが。俺たちはこいつの変な術。ほら。このま。のと顔面を生きな。おじょ。ですね。最後はカラザノイドに放り込む。ダメだ。いや、違うな。では先に帰りますわ。フランク、あなたは帰。で、俺。はい。ではさようなら、悪しき魔女さん。これもまた。あら。またかよ。特に選択肢もなかったと思うんだよな。
ルフランの地下迷宮と魔女の旅団。珍しいタイプの一本道で、珍しいよな。俺たちはこいつの…ほら！このま…だが…人は目で引く黒字に…フランク！ここに…ユリエット…な…何をしているの？お前…こんにちは。次の人形劇はいと、アドロニアさん。手当てはしたけど、まだ意識が戻らない。おい、ドロニア。お前か。今のは裏事か。くそ。それじゃあ。ああ。ルカ様の意識はまだ。このまま放っておくつもりか。いいから黙って聞け。こいつだって魔女の端くれだ。私たち魔女は魔女が通常の治療で見込みがなくとも、それはこんなことで。じゃあドロニア、たとえ死ぬ気で魔力供給しろ。相変わらず物騒なルカがこんな状況だ。ちゃんとここには歴帝、いや残り5日足りだ。ネルド、お前は歴帝を頼む。それより
あ、毛を、なんか増えた。ああ。これね。デモンリーパー。うん。誰かに鎌を装備させていた気がするな。気のせいだったか。こいつか。64か、いっちまうか。こんなとこでいいかな。まあスタンダードでええやろ。うわ。おお。これ強えな。とりあえずかまし派つけるか。よろしくの。あ、そうだ。あー、せや、そうか。じゃあこれ外すか。今いないんだよな、マットなんとか。あ、なんか杖増えてんじゃん。白バラ。うわ、これいいじゃん、めっちゃいい。これめっちゃ強い。これもええやん。どうしよう。これやめるか。そろそろ。鬼。あ、この辺。命中力、攻撃力、命中力、攻撃力。これはこっちの方がいいかな。アグリッパ。
これは強くなったぞ急に。HP アップがいいかな。アタッカーが狙われやすいとかがなくなっちゃったから、あ、ここが狙われやすい。鉄壁変えたいな。2000。まあいっか。ファランクス変えてもいいのかな。まあいっか。あ、隊列を変えるっつってもあるか。なんかレアリティの高いもんしかねえな。オニマルを強くしようか。セーブしようか。長い見たからな。長いイベントを見ましたから。銀の差しとか売ってないよな。とりあえず2階だったよな。
レベル4ながらかなり強い。当然の勝利だ。マジか、やりきれんかったか。まあレベル上げもねちょいかねって結果です。箱だとあれかな。いや、後ろから行った方がいいのか。わからん。まさかこんなところにも道があると思わなかった。想定外。いや、なんかどういうもこれは面倒くさいな。まあいっか、行っちまうか、次。首都アマデウス。
イベントはあるな。え？船着き場。びっくりもこまだあんな。へえ。じゃあぶっ壊せないな。開いた。びっくりした。急に開いて、開いたよ。おおほ、経験値もないかな。2000か。やっぱなんかレベルは普通にレベルを上げられる場所で上げるのが良さそうな感じがするな。この雰囲気だとレベルもあんま上がらなそうだな。これ
挑まれるのはいいんだけど、強くねえんだよな。強くない上に経験値も少ねえんだよな。レベル上げ一回しに行こうかな。勝利。さすがに成長しすぎかの。さあ始めました。ああ悪く。ついてまいったらよ。やり。ケータが二桁違うもんな。経験値の集まり具合のな。最初のダンジョンの続きやってみるか。お、銀の刺し。大体。なんかイベントのマークがあるけど、行き方がわからない。これであれか、近道かね。迎撃態勢完了。好きよ。誰誰強い。みんなの勝利ね。さすがに成長しすぎかの。戻るけ。まあちょっとどうするか考え、ああイベント間違えちゃった。うん、まあいろいろと区切りもいいか。レベル上げした方がいいかもね。